それでは今日のトップ10プレーです。3位はカレッジラクロス決勝、コーネル対シラキュースから残り 4.5 秒で同点シュートを決めたシラキュースのケニー・ニムズ。試合はその後延長に入りました。2位はメジャーリーグ、ツインズのカルロス・ゴメス。レッドソックス、ジェイソン・バリテックのホームラン性の打球をつかみました。さらにゴメスはダスティン・ペドロイヤの当たりに対し今度はダイビングキャッチ。1位はカレッジラクロス、シラキュースが全米一を決めたゴール。お知らせの後は NBA、 オリンピックメンバー4人のポストシーズンの成績を振り返ります。